矢崎節夫と読む空のお母様、眉とお墓。蚕は眉に入ります。窮屈そうなあの眉に、けれど蚕は嬉しかろう。蝶々になって飛べるのよ。人はお墓へ入ります。暗い寂しいあの墓へ。そしていい子は羽が生え、天使になって飛べるのよ。明るい方へ、明るい方へ、明るい方へ。一つの葉でも日の漏るとこへ。やぶかげの草は明るい方へ、明るい方へ。羽は焦げよと日のあるとこへ。夜飛ぶ虫は明るい方へ、明るい方へ。一部も広く日のさすとこへ。町に住む子らは。カラバン。広い広い砂漠だ。黒い黒い影を映して続いていくのはカラバンだ、カラバンだ。ラクダの群れは皆黒い。そうして足が6つある。暑い暑い砂漠だ。しんと照る真昼だ。百里南は大海、百里北にはヤシの木。そのヤシの木に咲く花は浜なでしこの色してる。山も谷も砂だ。果ても知れない砂漠だ。静かに黒く行くのはカラバンだ、カラバンだ。暑い真昼の砂浜の黒い小蟻の行列だ。蜂と神様。蜂はお花の中に、お花はお庭の中に、お庭は土塀の中に、土塀は町の中に、町は日本の中に、日本は世界の中に、世界は神様の中に。そうして、そうして神様はちっちゃな鉢の中に。女の子。女の子ってものは木登りしないものなのよ。竹馬乗ったらおてんばでぶちごまするのはおバカなの。私は恋だけ知ってるの。だって、一遍ずつ叱られたから。